はい、皆さんこんにちは。ジジイのアウトドアチャンネルです。はい、今日はね、後藤くとはいはい、ちょっとねテーブルが狭いんでぐちゃぐちゃ上にね並んでるので狭いんですけども、はい、風貌と後藤のね、ジジイの持ってるものをね、使い分けの方を説明していきますね。はい、まずね、このマリアとね、これあれですわ、コッフェルでね穴開けて作ったやつなんですけども、ヒントとしてはトランギアのストームクッカー、それのイメージでね、はい、下にはねちょっとボルトで足もつけてます。はい、これね、はい、そういうイメージでね作ったんでね、もう何年やろう、もう5、6年前かな。はいはい、それに、こういったね分離タイプのガスを入れたりねして使っています。風防としてはねもちろんのこと、五徳としてもね十分使います。大きな鍋とかね、それとか重たいスギレット、それもね置ける感じなんでね、はい、すごく重宝してます。この中にこういった鍋ね、はい、こういう感じでね、はい、収まって、ここにコンロと、オーディガンね、入れて、で、この100均で買える、ケーキクーラー、はい、これをまとめたら、はい、そのまま、ストームクッカーいう感じになります。そういう感じでね、気をよくしてね、いろんな風防護と交換器をね、作っていったんですけども、はい、今回これ、一番新しくね、買った風防なんですけども、それにこの下に、天板を置いてね、これは、本来は固形燃料のでかいやつね、入れるやつなんですけども、こういう分離タイプでね、はい、使うように改造しました。ちょっと教えてもらったんですけども、これ鉄板や表なんですけども、アルミ製なんでね錆びることはないみたいですね。はい、それにね扉の開け閉めが簡単にできるようにね、はい、簡単なね取っ手もつけてみました。はい、折りたたみの方もねこんな感じで、これを押さえて広げて、で作ったこのね底板を入れて、はい、これですわ。たったこれだけでね、綺麗に収まるしね。はい、その次はこれアーゴス、チタン製ですわ。チタン製になります。ここからはねほとんどがアルコールバーナー仕様のやつのごとくとか風防になるんですけども、これはね3つに分かれて袋に入るんですけども、ちょっとね熱で癖がついて湾曲したままなんですけども、はい、さほどね、かさばるもんでもないのでね、ツーリングとかね、ラーメンとかお湯沸かすんやったらねこれでも十分使えます。はい、この後もね引き続きアルコールストーブ系の、風防になるんですけども、セットが簡単いうか、上からかぶせるタイプになってるんです。例えば、はい、これねこのアルコールストーブ、これ五徳付きなんでね、はい、もう完全に風防ですわ。五徳のね役目は全然してませんけども、完全に風防いうことで、あと一つはこれこれもね分離タイプの、ガスコンロでも五徳がついてるんでね、はい、完全に風防になります。はい、これもね普通に上からかぶせるタイプなんでね、スチールの板、薄い板がね、1000円ちょっと、1500円ぐらいしたんかな、結構大きなやつがね、売ってるんで、それを自分で必要なサイズに切って、で、なんか、穴開けパンチみたいなね、はい、そんなも100均でも売ってるしね、それで穴開けて、こう丸めて、はい、ほんで、深型の場合やったらね、この内側に沿わせてね、入れていったら全然ね、はい、かさばることもないのでね、
はい、これも自分で作ったらいいんちゃうかなと思います。あ、これはね、これは風防を切っただけで、で針金で作ったやつですわ。重みはね、下の方に加わるので1リッターぐらいまでやったね、コーヒーでもラーメンでもね十分使えるので、ツーリング用にいくつか作ったうちの一つになります。まあね、こうしたあのジュースの缶とかビールの缶でね作るアルコールストーブは、大きめを作ったり小さめを作ったりしてね、はい、楽しむこともできます。あ、続いてこれ、皆さんご存知、定番、バゴでさ、これはほとんど持ってあるんでね、説明することもないんで、はい、こんな感じやいうことでね、スルーしていきますね。続いてはね、デルタストーブのシステムね、四角になったり三角になったり、はい、これもね、私はね、アルコールで使うことが多いんです。小さなね枝とか燃やして使うんですけども、あまりにね、はい、綺麗なんでね、フォルムも綺麗し作りも綺麗なんでね、なんか使うのがもったいないのでね、ほとんどアルコールでしか使ってません。はい、これもコンパクトになるんでね、コーヒーとかラーメンね、はい、これも気分次第でね、いつも使い分けてるんです。はい、こういう入れ物、100均の入れ物でもね、綺麗に収まるし、この前のビーバルの付録の、立て方サコッシュね、あれにもぴったり収まるしね、はい、入れ物にはね、不自由しませんわ。このタイプはやはり。はい、続きましてはこちらになります。外の SOD300S を分離タイプにするアダプターいうかな、それと、オプティマスの風防とセットしたタイプになります。ちょうどね、今外してるこの風防はめっちゃよく使うんですけども、ちょっとね、友人と、この前酒飲んでてブツブツ交換してねいただいたんですけども、はい、得したんか損したんか、はい、よくわからない商品なんですけども、はい、これね、安定もいいんですけども、作りがね、ステンレスの分厚いやつで、作ってるんで、ちょっと山やったら重たいんちゃうかな、いうことで、山ではね、まだ使ってはいないんですが、まあ、コンパクトになることはなるんです。はい、病はね、やっぱりこの OD 感の低めのタイプの、はい、これね、これにセットして、この風防、これがやっぱしね、今のとこは一番お気に入りになってます。いかがですか、ジジイの風防とごとくの話、参考になりました。次回もよろしく。はい、忘れてましたわ。はい、これスビアのね 123R ね、はい、これにもねちょっと風防をつけたんです。ね、真鍮製なんでね、ちょっと分かりにくいんですけども、ごとくと本体の間にね、はい、板を入れてね、風が入るようにねじゃあ入ったかも、はい、風が入らないようにね、はい、作ってます。まあね、こういった改造はね各自自己責任でお願いしておきますね。